四国旅行の途中ですが、旦那主任がまた何か購入したので先にこの動画をご覧ください。バカモン、なんだこれは。でっかい箱、こら、なんか届いてるね。なんだこれは、またなんか届いたぞ。もう映しちゃってるからわかるじゃないですか、なんて書いてある。お風呂、なんでお風呂なんか届くんだ。頼んだ覚えはないぞ。私が頼みました。隠しちゃう、まさ、隠しちゃう、届け、届くんだ。申し訳ございません。開けてみろ。なんで頼んだかと言いますと、先日エコーウェーブ2、ポータブルクーラー買いましたが、遠出した、連泊した時にバッテリーが持たないということがなんとなく分かってきたので、容量が大きいというか、あれじゃ持たないので、もう少し長持ちさせるためには DC 接続をしたいと。 DC 接続をすることで AC 電源で使った時の電力ロスを少しでも減らすために DC 接続したいと。でそのためには DC 接続をできる電源を買わないといけないと。でそのために今回買いました。これはエコフローウェーブ2に直接 DC 接続をして使える電源で、デルタ2という。これは新しい製品なんですか？新しくはないね、比較的新しいというだけで、あのすごく新しいっていう製品ではありません。すいません。ということで私買いました。10万超えの製品です。はい、10万超えの製品ということだけお伝えしておきます。せっかくなんで開封していってもいいですか？はい、開封しますよ。デンジャー、これで違うものが入ってたらどうしましょうかね。どうする、入って騙されてるかも。じゃあいきますよ、切っていきますよ。ピーピー、開けます。じゃがじゃん、じゃがじゃん。わ、このグツグツなんか気持ち悪い。さあ開けていきますよ。はい、ビヨン。これは今まで使ってるのと大きさは一緒ですか？ほぼ一緒ですね。ほぼ一緒、うん、ただ容量はちょっと違いますね。こいつの容量はですね、説明書、ユーザーマニュアル、あ、保証書ちゃんと出てますね。保証書、保証書。あ、またお手紙が入ってます。お手紙が入ってますよ。でコフローさんはいつもお手紙をつけてくれますね。ご購入者様、背景平素は格別の引き立てを賜り厚く御礼申し上げます、以上。はい、いろいろ書いてますよ、もう以上。保証期限は60ヶ月、5年、5年ってこと？これもアプリで操作できるやつ？そうです。これもアプリで。これもアプリで。今までのやつはできません。これはできます。これ設定でもアプリで設定して何を操作するわけ？例えば AC 電源とかを、今までのやつだと後ろにあるスイッチパチッと押さなきゃいけなかったけど、これはアプリでそのスイッチを入れることができたり、あと離れてるところでもこいつがどのぐらい容量残ってるかとかも分かるってことですね。なんだろう、これはプレゼントかな。とにかく開けてみますよ。開けてみますよっていうか、ひっくり腰になるんじゃない。そうだね、よいしょ、はい、ビヨン。あ、でも軽い、今までのやつよりも軽いんですか。軽いですね、はい。お、ちょっと見た目が違う。これ電源多少入ってんのかな。あれ、電源がついた。おい、 31% 入ってますね。うん、新しいですね。これ何、他に入ってるものは。これは多分ケーブル類だと思いますが、入ってるケーブルはじゃん、じゃん、入ってます。これはこれは AC 電源で充電するケーブルで、これは走行充電の時に使うケーブルで、これはなんだ、これ何のケーブルだ、よくわかりません。とにかくこれで家のコンセントから AC 電源で充電するやつです。容量はですね、ちなみにこういった、あ、スペックをちょっと見ていただいてもいいですかね。基本スペック、重量約 12kg、 寸法、奥行きが400、高さが281で、幅が211か。でバッテリー容量 1024Wh、 前のやつよりもちょっと少ないんだけども。で Wi-Fi 対応、 Bluetooth 対応、出力スペック AC 出力が6個、ここですね、6 1 2 3 4 5 6、 X ブースト機能でっていうものがついてます。
X ブースト機能っていうのを使うと 1900W 消費電力を使うものでもカバーできるっていうことのようですね。その機能よく分かりませんけど、それと USB-A の出力が2つ、 USB-A の出力が2つ、あと USB-A の急速充電が2つ、こっちは多分急速充電ですね。で USB-C 出力が2つ、これですね。あとシガーソケット出力っていうのがこの後ろ、まあ多分ここですね。はい、それと、DC の5521出力っていうのが何だか分かんないけど、あ、それがこれか、それがこれで、でその出力するときはこれを使うってことだ、このケーブルを使うってことだ、うん、で入力スペックが AC 入力 X ストリーム急速充電っていうことで、最大 1100W 10アンペアで充電ができますと。であと AC 入力電圧っていうのは 100V から 120V、 あとソーラー入力が11から 60V、 15A 最大 500W、 あとシガーソケット入力っていう充電方法が 12V もしくは 24V 対応。バッテリーの種類ですが、こいつは今主流のリン酸鉄リチウムイオン電池っていうことです。で使用サイクルがバッテリー容量が 80% に低下するまでに3000回以上充電できますよっていうこと、3000回以上ってことは1日1回、0から 80% を繰り返してそういうサイクルでやっても10年は優に持つというすごい種類のバッテリーですね。 あとは保護機能もそれなりについてますと。それで最大のこいつの、うん、ここです。はい、何ですか今までのはついてない、ついてないんです。これがですね、エコフローウェーブ2のさっき言ってた DC 出力をするためにケーブルが別売りであるんですけど、そのケーブルを挿してエコフローウェーブ2に DC 接続直接できるっていう差し込み口です。はい、DC は基本変換ロスがないので、こいつが 1024W 使えるということであれば 1024W はほぼほぼ使えるというところですかね。ここ電源充電口ですね。あれ、ここ、はい、で、ここに挿す。で、挿します。ガン、ガチ。あ、なんかガチって前はどうなった全部表示が見えました。回り始めた。これで早速1100超えてますね。ものすごい勢いで吸い取られてるよ電気そうだね80% まではかなり急速に充電ができるようです。何分ぐらいで満タンなんのかな。一応基本的にこれは0から 100% まで80分で充電できるっていう代物ですな、うんうん、アプリでつなぎました。はい、今52.2% まで充電されてるって表示、うん、そうで入力が 1180W ぐらいで充電されてると。充電完了まで39分ってここに表示が出るんですね、うん、でも多分これが 80% いくと入力の電力が少し弱まるんで、そうするとこの時間もその時ちょっと伸びると思われます、うん、ね、ここがここが表示されていなくてもアプリで今どのぐらい止まってるかは確認できるということです。素晴らしいですね。で電力使いたいとき AC を使いたいときとか DC を使いたいとか USB を使いたいときこういうボタンを押さなきゃいけないんだけど、アプリでやることができるんで便利ですね非常に。今までのなかった機能ですね、うん、非常に便利アプリで、はい、でなんか いろいろ設定とかができるんだけども、あ、例えば今 1180W ぐらいで充電されてたけど、この AC 充電スピードっていうのがあって、例えばね今1200のマックスで充電しようとしてるから、これファンが一番マックスの状態で回ってて音も多分聞こえると思うんだけど、これ例えば1200になってるから、これ今 1180W ぐらいで充電してるでしょ。これを例えばね見てて、音もちょっと音も聞いて、でこれを例えば充電スピードを遅くする。お、
ピッて言った。300ワットぐらいでしか充電できなくすると。お、静かになった。そういうことなんですよ。時間かかる、何分、時間かかるけども、何分っていう表示になったか。え、どういうこと。10分って考えてるけど、どういうことですか。10分じゃ無理でしょ。なんかおかしいね。うん、まあ、とにかく充電スピードは長くなるはずなんだけど、入電される電気の量がワット数を抑えるとファンも静かになると。充電時間10分っていうのは、これ今経ったってわけじゃなくて、であと何フルになるまでに何分ってことなのかな。それとも電源入れて充電し始めてから何分ってことなのかな。いや、そんなことないでしょ。じゃあもう一回戻してみようか。まあとにかく表示がスピードを、じゃあ例えばもう一回1200に戻すよ。まだブーン、お、来た。伸びるっておかしいけどね。本来はどういうことでしょうか。ちょっとこれは謎ですな。謎、まあ、いろいろ、まあ、この辺のことはよくで、いろいろできるようです。タイマーとかもあるのかな、もしかしたら。ということです。以上です。ということで、はい、開封動画やってみました。詳しい、もっと詳しいのは、これもう出てから結構経ってるんで、他の YouTuber さんがもっともっと詳しくやってますんで。私がこれを紹介した理由は、買った理由か、これを買った理由は、先ほど冒頭申し上げた通り、エコフローウェーブ2を少しでも長く動かすために、で施設を利用して動かすために、そうに購入したものです。はい、これからエコフローウェーブ2は、夏はクーラー、冬は暖房として使うので、バッテリーは非常に欠かせない、連泊するようだと、うん、非常に欠かせないものになるんで、なかなか充電する機会がない、うん、ということで、いい買い物をさせていただいたと思っております。はい、いいものいいもの、いい買い物をいたしました。ご機嫌なのは主任のみで。これからは、うん、ご飯に水です。水かけご飯になります。皆様、これから私は下地冷や飯を食っていかなきゃいけなくなりますんで。はい、ぜひ動画の方をご期待ください。それと、この動画が良かったと思っていただけたならば、高評価、コメント、チャンネル登録お願いします。バイバイ。ただいまデルタ2に対して、下がデルタ2なんですけども、上がデルタ、EF デルタ、初代の EF デルタですね。下のデルタ2に上の初代デルタから電気を AC 電源で送ってるとこなんですが、面白い現象が起こってるんで、これはどういうことなのか分かる方がいらっしゃったら教えてほしいんですけど、消えちゃった。初代 EF デルタのアウトプット、これ見えるでしょうか。487とか85とかで出て、アウトプットが出てるんですが、こっちのインプット494とかで発電してるんですが、これって正しい発電なんでしょうか、充電なんでしょうか。アウトプットの電力の方が少ないのに対して、インプット、送電される側の方が大きい入力で充電してるんですが、これは正しいんでしょうか。少ない電力で大きく発電するっていうのは、これ正しいんでしょうか。どなたか知ってる方がいらっしゃったら教えてください。とにかく私の使い方は、このデルタ2のですね、 DC から DC 接続でエコフローウェーブ2につなぐ予定なんですけども、それでおそらくこれが1000ワット近くしかないので、上の初代の EF デルタから電気を供給して、だいたい合わせて2000ワット強になることになるんですが、そんなような使い方をしようと考えてます。そこで今 EF デルタ2に対して、 EF デルタ、初代 EF デルタから送電してるんですけど、さっき申し上げたような数値になってるんですけど、これは正しい発電、正しい充電なんでしょうか。今手元にエコフローウェーブ2がないので、この間買って3代目のスポットエアクーラーをデルタ2で動かしてます。こんなような感じですね。さて、果たしてどうなるんでしょうか。ちなみにアプリで見るとこんな感じ。デルタ2に対して入力が497とか6とか
490強ですかね、ワットに対して出力がエアスポットクーラーに対して292で AC で電源を使ってます。以上。